日は、9月の8日、また18号台風が来そうのです。田んぼの方、この1週間ほど前からそろそろスズメが、この、出来たての穂先もみをついばみ始めました。大急ぎで、ネット張り明日予定してますが、準備を進めています。すでに美濃田の方はこの通り、いくつかもついばまれて、白い穂先が見えます。これはスズメがすでに甘い出来たてのもみをついばんだ後で、それでここだけは先にこの通り、昨年のちょっと小さいネットですが、とりあえず上だけ張ってあります。この後ここには、今年買った大きな大ぶりのネットを明日張る予定ですが、さあ今年はこれで大丈夫でしょうかね。もう秋が早まってきた感じですね。石の田もこの通り、たくさん、お先にもみがついてます。そろそろこの辺りは、彼岸花が咲く場所です。また芽が出てきました。柿、実は、落ちた柿もありますが、すでに、この通り、ムクドリかなんかについばまれて、せっかく売れ出した柿も、早くネットを張らないとまた去年の二の舞になりそうです。島の池の様子、すっかり夏場だなと咲き終えて、秋の感じになってきましたね。ここにも落ちてますよ。この通りもう甘いんですが、どうでしょう。これが今日、9月の9日、8日、小さな自然の様子でした。ちょっと晴れ間が見えるとすぐにスズメがやってきます。